図形の移動シリーズ、最後にちょっと特殊な回転移動っていうのをしてみたいと思います。180度回転移動です。で、この180度回転移動、まあさっき60度でやったと思うんやけど、60度でやった時はどうやったかっていうと、まあまずこの OA を結んだ間ね、そしてここに、これが基本の線になるから、ここに針を刺して芯を刺してこう描いて、そしてそのこの上に60度を取って、でここに移動した点を取って結んでいけば60度回転移動した図形が出てきたよね。やねんけど、180度回転移動させるってことは、結局ここに針を刺してくるっとこっちまで持ってくるってことだよね、180度。なので、実は180度回転移動って、このコンパスなくてもできるんです。どうしたらいいかっていうと、そのまんまちょうど点の O の反対側に来るので、ここの長さ今 2.5 センチになってるよね。同じ長さだけちょうど向こう側に取ってあげれば、移動した後の点になるやな。A を移動したやつを D としようか。そして同じように B を移動したやつを E とします。ここの長さは 4.8 かな。なので 9.6 まで引っ張ってあげよう。ここやね。ここに移動します。B が移動した後の点を E にしよう。そして C から O に移動しますよと。この同じ長さ分だけ引っ張ってあげます。1.8 センチね。なので 3.6 まで、ここまで引っ張ってあげますと。よいしょ。そしたら C が移動したやつが F やね。そしたらこの3つ結んであげると、180度回転移動した図形が出来上がるんです。で、これの何が特殊かっていうと、この2つの図形、何かになってへん。この2つの図形。この三角形 ABC と新しく書いた三角形 DEF って、この点 O を中心にして、点対称になってるやな。なので、回転移動の中でも特に180度移動させると、ちょうど点対称な図形が出来上がるので、点対称移動とも、言ったりします。そしてそうなると、この中心っていうのは対称の中心になってくるんやね。点対称覚えてるかな？ちょっと点対称もおさらいをしておくと、線対称っていうのはアルファベットで言うと A みたいに、ちょうど軸を、線を中心にして折った時に右と左が重なるようなのが、線対称でした。で、点対称っていうのはこの2つの三角形みたいに、アルファベットで言うと S とかそうやね。S って、ちょうどこの真ん中を中心にくるっと移動させてあげると、元の S に戻るやね。これが点対称な図形です。まあ、なのでちょっと繰り返しにもなるけど、180度の回転移動っていうのは結局、点対称な図形を作図することになる。点対称移動になりますよと。